メアと知り合って、本当に可愛い女の子なんだよね。ベーダネーもバヘもネメアが元凶だと思ってるみたいだけど、どうしてなんだろう。僕にはネメアが悪い子には思えないんだよね。でもネメアがコンビニに来てから数日、店長とリオおじさんはイライラモード。ああ、もう考えれば考えるほど気が重くなる。でもこの時の正門長はまだとっても平和だったんだ。ずっとこのままだったらよかったのにな。あ、勇者からだ。本当？うん、今ちょうど行くところなんだ。ユマも時間があったら一緒にどう？いいよ、ちょうどバイトまでまだ時間があるしね。また後でね。お決まりですか？また来てくださいね。お決まりですか？またのお越しをお待ちしてますね。かけらの反応だ。見逃すなよ。ユサ、ごめんね。また。ううん。私も今来たとこだよ。あれ、そちらはユモの新しいお友達？そちら？あ、ねえメアってば、いつの間についてきちゃったの？こんにちは。メアはネメアだよ。メアちゃんか、かわいいね。じゃあ一緒に行こう。ネメア、勝手に出てきちゃってリーオおじさんに怒られない？大丈夫、戻ってからおじさんにごめんねってするから。ものすごく叱られそうだね。叱る？リーオおじさん優しそうなのに怒ると怖いの？ネメアはおじさんの姪っ子だから、身内にはちょっと厳しいんだよ。メアはおじさんの姪じゃ。ネメア。ああ、そうそう、姪なの。おじさん心配性だから。お待たせしました。ごゆっくりどうぞ。うわあ、テレビで見たワッフルよりも美味しそう。うん、
よだれが出ちゃいそうだよ。ユモってば大げさ。いただきます。おいしい。メアちゃん、そんなに急いで食べちゃ消化に悪いよ。本当に美味しいね。よかった、連れてきた甲斐があった。勇者は美味しいお店見つけるの得意だよね。前に行ったお店も良かったし。お姉ちゃんたちはいつもこんな美味しいものを食べてるの？そうだよ、メアちゃんがもっと大きくなったら私たちと思い切り食べ歩きしようよ。大きくなったら？うん、どうかしたの？あ、リーオおじさんから着信だ。ユモ、ネメアがいなくなった。ああ、おじさん、ネメアは僕と一緒にいるよ。おじさんが寝ちゃってて暇だから僕のところに来たんだって。伝えるのを忘れてごめん。そうか、まだそこにいるんだな。よかった。そうだよ、他に行くとこもないし、今からコンビニに戻るからね。また後でね。ほらネメア、おじさんわざわざ電話してきたよ。きっと怒ってるんだろうな。どう？もう戻っちゃうの？いい子だからね。また今度遊びに来ようよ。それじゃあユモ、またね。またお店に行くから、リーオおじさんにお礼も言わなきゃいけないし。うん、またね。バイバイ。あ、お礼だけじゃなくてリーオおじさんにお金も返さないと。えへへ、テレビでここを見たことあるよ。ネメヤも僕と同じでテレビっ子なんだね。だって優先長ってね、本当につまらないんだもん。この子がまさかあんな悪いことできるわけないよね。お姉ちゃん、ここはどうしてこんなに賑やかなの？うん、正門町は昔から人気のある町だからね。そっか、だからこんなたくさん人がいるんだね。近くにかけらがあるみたいだ、探してみるかい？そろそろお店に戻ろうか。リーオおじさんが心配してるよ。ふんだ、おじさんはメアのこと心配なんかしないよ。え、なんでそう思うの？だってみんな冷たいもん。みんなメアが元凶だって。お姉ちゃんそう思わない？リーオおじさんや店長は僕にとても優しくしてくれたよ。お姉ちゃんの命の恩人？うん、だからとても感謝してるんだ。じゃあお姉ちゃんを助けたら私にも感謝してくれるの？え、ネメヤ今なんて言ったの？ううん、なんでもないよ。早くお店に戻ろう。つまらない推測ばかりじゃないか。もうたくさんだね。ちょっと、まだ話は終わってないわ。1999年以前にも二度次元トンネルに入ってしまってコンロンに戻ったことがあるの。一度目は1947年、その次は1905年。この時魚の脳みそにしては記憶力は大したもんだね。この前ベーダから聞いて俺も気になった。それでうちのジーヤにも尋ねてみたら、確かにその時コンロンで次元トンネルを補修したらしい。バッヘはお坊ちゃまだったのかい？それはユモからも突っ込まれた。話が脱線しちゃったから元に戻すわよ。私が推測するに、
正門長と優先長はコンロンと密接な関係があるってこと。それにコンロンは一人の少女を混沌とした次元の中に封印したわけよね。それと優先長に豊富にある流脈エネルギーがコンロン界にはほとんどない。それであんたたちは何が言いたいんだい？戻りました。ただいま。みんな集まってどうしたの？何深刻な顔してるの？メメや、勝手にどこに行ってたんだ。おじさんは寝てたくせに。そんな怒らなくてもいいじゃない。はいはい、喧嘩はやめな。さっきレーダーで確認したけど、優先長の災いの数が増えてきてるね。このままだとコンロンの封印修復チームの作業ができなくなってしまう。あんたたち、ちょっと災いを退治してきておくれ。しかしそうするとネメアと店長二人だけを残していくことになるが。大丈夫だよ、封印が完全に解けたわけじゃないから変な悪巧みはできないはずだよ。しかしリオ、ユモ、何グズグズしてるんだ。次元に隙間を開けといたから、さあ早く行ってきな。じゃあ先に一仕事してきましょう。うん、戻ってきたらまた店長を問い詰めるか。あんたたちいい加減にしなよ。さあ早く行きな。うん、ネメア、すぐ戻ってくるからね。いい子にしてるんだよ。うん、お姉ちゃんバイバイ。よし、お姉ちゃん救出作戦実行。そっちは大丈夫か？もうリンオおじさん心配性なんだから。出発してまったく大丈夫だよ、こっちは全く問題ない。そんなに心配なら早く終わらせて。リンオ、これはお前じゃないと無理だ、頼む。食いしばれ！一体どうなってるんだ？俺の力が全く効かないぞ！どうした？リオおじさん？畜生！どういうことなんだ！あなたらしくないわね。ちょっと落ち着きましょう。
災いの援軍だ。悪くないぞ。災いだらけ。このどうだ。チャリア倒れろ。やこっちの番だ。チャリどうだ。よろしく。一緒にビートを刻みたくなる。敵の数が増えたら気をつけ。最近の若いやつはすごいな。おい、災いども。お前ら隠れて寝て出てきな。B.O.、いつもと何か違うわね。優先庁に入ってから様子がおかしかった。いつものリーオおじさんじゃないよ。ねえリーオおじさん、大丈夫？俺に触るな。ここにも災いがいるのね。
波形器はなかったはずだが。まあいいね。リオ、波形器を取りに行きな。100% の力を出せる。よけてみろ。一緒にビートを刻みたくな通信設備に問題があるようだが、そのせいで通信状態が悪くなっている。リオおじさん、落ち着いて。早く残りの災いをやっつけて帰ろう。はぁ、食いしばない。こんなもんか。こっちの攻撃が効くはずだ。大変だ。力が乱れ始めている。え、じゃあどうすればいいの。もしもし、
この機械使いにくいね。あ、おばさん？うるさかったからちょっとだけ静かにしてもらったんだ。それにしてもリオおじさん、さすが！レアな術に抵抗するなんて。隣の二人はそんなに長くは持たなかったのに。どういうことだ？奴がリオに何かしたのか？まさか。ユモ、リオに近づいてはダメよ。今の彼は危ないから。どういう意味？バヒお兄ちゃんとベイダー姉ちゃんのおかげでリオおじさんが操れるようになったよ。やっぱり奴が混乱人を狂わせてる悪魔だったのか。おじさん、一体どこに行くの？リオ、起きろ！じゃあレアは行くね。みんなバイバーイ。またせ。戻ってきなさい。ユモ、まずはリオを元に戻そう。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。これでも食らえ。どうだ、倒れろ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。避けてみろ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。チャリア、ユモ、避けて。チャリア、ユモ、避けて。ユモ、避けて。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。やっ、チャリア、こっちの番だ。やっ、チャリア、ナイス回避。今度は私たちの番ね。倒れろ、逃すものか。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。やっ、やっ、危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。やっ、チャリア、ユモ、避けて。やっ、やっ、やっ、どけ。無理やっ。隙ができたぞ、反撃だ。食らうとまずいぞ。どうだ。やっ、倒れろ。今ならこっちの攻撃が効くはずだ。こっちの番だ。よろしく。皆さん、やっ、
ずいぞ。ユモ、よくて。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。今ならこっちの攻撃が効くはずだ。どけ。これでも食らえ。強くなれ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。やった、フルパワー。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、顔色が悪いわ。ユモ、避けて。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。お願いよ、エレイン。ユモ、避けて。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。やっ、ユモ、避けて。このどうだ。やっ、ユモ、避けて。危ない、避けろ。食らう。様子がおかしいぞ、大丈夫か。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。どうだ。このまだまだ。ユモ、避けて。ユモ、避けて。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。この避けてみろ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。これでも食らえ。お願い。よし、目にもの見せてやりましょうか。避けてみろ。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。これでも食らえ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。ユモ、避けて。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。危ない、避けろ。食らうとまずいぞ。避けてみろ。よし、目にもの見せて。ユモ、今だ。リオの様子だ。今ね。うん、分かったよ。少し我慢しててね。今ならもっと強くなれる。 120%。 この対戦車ライフルの威力なら。おじさん、大丈夫？この様子じゃしばらくは起きないでしょうね。店長、大丈夫なのか。一旦コンビニに戻ろう。うん、みんなで帰ろう。僕の勝ちだね。お姉さんの言うこと聞いてね。店長、何かしら、破片だらけね。店長、店長が割られてる。なんてこと、店長。ユマ、
ネメア、出てきなさい。早く店長を元に戻して。もうここにはいないみたいだな。店長。おじさん、目が覚めたんだね。店長、店長は大丈夫か。僕たちが店に戻った時にはもうこの状態だったんだ。そんな、話しかけても何の反応もないし。リオおじさん、店長元に戻るよね。俺にもわからん。ネメアはどこにもいない。封印を解きに行くって言ってたけど。ミレニアムの混乱は奴が封印を解こうとして起きたものなんだ。俺と店長とで阻止しようとしたんだが、全ての次元がその影響で混乱してな。混乱の援軍さえも優先帳に入ることができなかった。ネメアを封印しようとしたんだがうまくいかなかった。俺は大怪我をして、店長は人の姿になることもできなくなっちまった。クマの大きい者の姿に変わってしまった。今はその姿さえも粉々にされた。店長、だが俺はどうしてここにいるんだ。ネメアが店長に何かした後のことを。おじさんはネメアに操られてたんだよ。バッヘとベーダ姉と一緒に何とか術を解いたんだけど。俺が操られていただと。なんてこった。俺がお前さ。大丈夫だよ、気にしないで。わざとじゃなかったんだから。バッヘとベーダはなんでお前さん一人なんだ。ネメアはいなくなる前、また正門町で会おうって言ってたんだ。それでバッヘとベーダ姉は町の人たちを心配して、状況を確認しに行くついでにネメアを探しに行ったよ。そうか、じゃあ俺たちも町に行ってみよう。頭数は多ければ多いほどいいだろう。あの礼儀知らずのガキめ、店長の仇を取ってやらんとな。あのガキの行きそうなとこを知ってるか。前にスイーツカフェに連れて行った時はものすごく気に入ってたけど。よし、行ってみよう。